皆さん、こんにちは。強い台風接近で、宝塚線も速度を抑えての、運行です。午前中から確定のみの、運行です。女性車掌さん、嵐の中の勤務ご苦労様です。さすがに石橋駅も、閑散としてます。2人体制で警戒してますね。ご苦労様です。この後、阪急全線、運転見合わせになりました。本日も、ご視聴ありがとうございました。